言語聴覚学専攻実習室。2022年に蒲田キャンパスのシンボルタワーの19階に新しく整備された言語聴覚学専攻の実習室では、言語聴覚学の分野における最新の設備を整え、実社会で役立つ専門的な知識や技術を学ぶことができます。発声機能、音響分析の検査・演習を実施する音声検査室、各種の聴覚検査ができる聴力検査室、言語聴覚療法の評価や訓練の実践をシミュレーションしながら学ぶことができる言語聴覚評価室、さまざまな教材を用いて子どもの言葉や発達の支援を学ぶ小児訓練室など、言語聴覚士が関わる領域に特化した実習室で実践的な知識・技術を学びます。